台風8号、お前に物申す。おいおい、お前どうしちゃったんだよ。俺はお前期待してたんだよ。温帯低気圧ってないんやね。お前のこと待ってたんだよ。水没した街の中をゴムボートで走るとかいっぱいやりたいネタがあったんだよ。なぜ消えた台風8号。確かにお前はいつもやりすぎて人とかを殺したりする。でもそれは確かに良くないけど、でもみんなお前に期待してたんだよ。こうなっちゃこの間全然足りないよ。この間全然足りないんだよ。台風8号、台風8号、なんで消えてしまったんや。